受ける部分、受ける部分というかかませる部分がついてるので、ここでちょっとそこ潰して、潰して固定するか、固定します。はい、固定されました。これをするとあのケーブルが取れなくなるので、はい、ハンダ付けされた場所が外れにくくなるっていうのもありますね、はい、ここはもう動かなくなるので、はい、はい、そこもうつけちゃえば、おお、すごい、プラグはめっちゃ簡単ですね。プラグ側がもうすぐにできますので、はいはい、じゃあいよいよここからが本番、本番なんですが、簡単にこのドック側の基板の説明をしてもらってもいいですか。はい、全然ピンとこないはい、じゃあそうですね、そうしていただくと、ここで、かなりいろんなところにハンダ付けをします。ここ L ってこう小さい字が書いてあるところが L 側のケーブルですね。ってことは青色のケーブル、青色のケーブル、はい、で、R、 ここですね、大きい銀色のところが R 側、はいはいはい、でグラ、あの、赤色ですね、赤いケーブル、赤いケーブルで、グランド、ここですね、あ、点々ってなってるグランドのところが、銀色の線をつけると、つけるということですね。なるほど、それぞれ対応したところに、はい、それぞれ対応したところに、で、あと最後ですね、先ほどのめっちゃ小さい、この小さい、その小さいのは抵抗を、抵抗をこの白くこう囲ってあるというか、はいはいはい、ありますね、ここの間にすごい、これは細かい作業なんで、細かい、はい、あ、それは、はい、もうあの裏を、抵抗の裏表、文字が小さく書いてあるんですけど、はい、あの逆でも方向性はないので、はい、そこは気にしないで、とりあえずつければいいと、はい、つければいいです。わかりました、はい、それなら行きましょうか。はい、じゃあドック側の方が難易度が高いですよね。ドック側はちょっと本当に細かいんで、そうですね、一応アームで、あのこっちもちょっと鋭利なので、はい、ここの金色の金メッキの部分ですね、はい、ここはあんまり傷つけたくないので、やっぱり、はい、外側の樹脂の部分もうかませちゃって、お、なるほど、できるだけ傷まないように、傷まないように設置、はい、で一応固定できるんで、はい、かませてから、そして本番中に大和さんが回収に来るっていう事務所っぽいですね、なんか。じゃあここ、はい、上から見ると、上から見るとこのドックから出ているピンに、ピンがもう元からあの出てくれてるので、はいはいはい、これをそこに間にかませる、かませるというか、はい、はい、こうすると銀色の部分とピンの位置がぴったりと合います、はい、なのでとりあえずここの今ピンが 1,2,3,4 本見えてると思うんですが、はい、ここをとりあえずハンダ付けをしていきます。はい、非常に細かい、細かいです。なんか思わず息を呑んでしまうような集中しないと他のところにつけちゃいそうですね、これ。そうですね、はい、とりあえず4箇所、はい、1、2、3、ハンダ付けが早いですね。そして、はい、裏側ですね。まだ裏もあるんですね、はい、裏も同じようにプラスチックにちょっと一回かませて、かませて
裏を見ると裏はどうやら3箇所ですかね。裏は一番端の こと2箇所ですね、はい、なるほど、はい、本当に間とかここの2箇所本当にもう1ミリあるかないかぐらいなんですけど、はいはいはい、ここは決して重なあのハンダが重ならないようにちょっと難しいですね、くっつかないようにしないと音が出なくなってしまうので、はい、それは大変、はい、注意してください。こっち側から、はい、そして問題の、はい、自分も失敗するかもしれないんですけど本当に細かいので、おお、この隙間が大事です。隙間が大事、うん、大丈夫かな、 OK、はい、一発成功ということで、この一発撮りで成功させるっていうのはかなり緊張しますけどね。さすがガキですね。そうですね、こんな感じで綺麗にハンダ付けができました、はい、それとあとあとはこの抵抗、噂の抵抗つけます、はい、これは本当に難易度が高い、はい、カッターでちょっとカッターで出した方がいいです。これ本当にこう穴をプチッと開けて、はい、切ってますね。すごい集中しますね。それで後ろからお出ました、はい、めっちゃちっちゃい、ちょっと本当に小さいですね。すごい、こんなのハンダ付けできるの、これです。じゃ、はい、なんかこう米粒より小さい、小さいですね、米粒の3分の1ぐらいの大きさ、あすごい、それ以下かもしれないですけど、全然ピンとこない。拙いカメラワークで。はい、そして、この抵抗を、抵抗ですね、この先ほども言った間ですね、ここですね。さあ見えるかな、見えるかな、とここなんですけど、なんとか乗ってるのがかろうじて分かるレベル、はい、向きがすごいちっちゃいですねこれ。でそのこれ本当に難しいんですが、まあでもつけちゃえばいいんです。さっきハンダ付けもしてるんで、はい、そのハンダを一回溶かして、お溶かしてはめる、はめる感じで全然いいので、ちょっと待ってください。とにかくついてれば、はい、ついてればいいので、このなんで抵抗がいるかっていうと、はい、あの iPod っていろんな世代があってありますね。抵抗がなくて、はい、ショートさせるとこのアクセサリーは最適化してませんみたいな表示が出ると思うんですけど、この抵抗をつけることによってその最適化がなくなるんですよ。お何もなしでいけると、いける楽器の豆知識。でちょっとこれが必要ですね、はい、若干斜めっちゃいましたが、多分まあついてれば、ついてればいいです。 OK ということで、こっちはもう若干ハンダ使っちゃいます。はい。こうですね。はい。過ぎました。無事一発で成功しました。おそらく大丈夫ですね。はい。はい、ついてます。こんな感じで、はい、かなり細かいですが、ですね、はい、わかりますかね、はい、ちょっとカメラが。若干斜めってますが、すいません。ちゃんとついてますね。はい。はい、でですね。
ここまで来たらね、もうね、ここまで来たらもう